稲川町役場キッズコーナー。イナボー、何見てるの？あ、絵本。じゃあじゃあビリビリ、これって確か広報誌に出てたよね。イナボーのすくすく子育て応援だより。稲川町は子育てを応援する町。子どもたちが明るく健やかに過ごせるよう、またお母さんやお父さんが安心して子育てができるよう、さまざまな取り組みで子育てを応援しています。その取り組みの一つが稲川町子育て支援センター。さあ、稲坊と一緒に子育て支援センターを見ていきましょう。子育て支援センターは町内在住、就園前の子どもと保護者を対象とした施設で、子育て相談、学習会、講演会、子育てグループの活動支援などを行っています。この日行われていたのは絵本の読み聞かせ。お母さんと一緒だから赤ちゃんもこの表情。いやー、絵本は楽しいですね。で、この絵本、稲坊が持ってたのと同じですね。稲川町では稲っ子絵本プレゼント事業を始めたんですよ。稲っ子絵本プレゼント事業の絵本を受け取れるのは、3、4ヶ月児健診の対象となった赤ちゃんです。赤ちゃんの豊かな心の成長と家族との絆を深めるきっかけになるよう、絵本をプレゼントしています。ここで子育てハッピーアドバイス。子育ては周りの人に助けてもらって甘えてもいいんです。順番だと思って後で周りの人にお返ししましょう。お母さんお父さん一人で抱え込まず、みんなで子育てできたらいいですね。ここに木のいいおもちゃがあるっていうのと、あと、まあ、新しいお友達を作りたいというのと、あと定期的にいろんな子ども向けの演奏会とかイベントがあるので、それに参加したいと思って、まあ、よく参加してます。週末行われるイベントには一緒に参加してクッキングとか作ったり、いろいろ参加してます。主人自身もやっぱ遊び方の勉強にもなってるみたいで、家に帰ってからもなんかそういう自然を使った遊びとかやってくれてますね。勉強になるみたいです。友達ができました、でこの子も雨の日なんかは遊び場に困ってたからちょうど遊びさせてもらえるし、いいです。やっぱちっちゃい時からその赤ちゃん交流会で知り合った方とか、特にちっちゃい時からもうお互いの成長を見てるんで、こういうことできるようになったとか、最近こんなん輸出料理の典型でどうしようみたいな感じで喋ってるんで、家ではなかなかできないことやったり、やっぱパネルシアターを見たりとかもできないんで、そういう経験ができるのはすごいありがたいですね。お友達できてよかったなと思ってます。そうですね、やっぱり子育て の大変さとか、なんかこの年齢ならではのなんかこうエピソードみたいな、そうですね、なんかご飯をどういうのを食べてるかとか、そう昼寝の時間はとか、なんかいろいろですね。すごい施設も明るいし、お母さん方も話しやすい方ばかりなんで楽しいですね。広いところでなんか安全な場所で安心して子供を遊ばせることができるし、いろんな地域からママたちが集まってくるんで、なんかこう出会いの場にもなってて、で悩み相談もいろいろできていいなって思ったから、もうすごく利用させてもらってますあとは子育てグループっていうのに所属させてもらってて、月に2回楽しくこういう
手遊びとか絵本読み聞かせとかしてもらったりして、子供も楽しいし大人も楽しいし、なんかこういい時間を過ごさせてもらってます。育児の工夫を学び合う、子どもの経験を広げる、他のお母さんお父さんと交流する、子育てに困ったことや気になることも気軽に相談できる施設、稲川町子育て支援センター。皆さん利用してくださいね。